り相手のことをごめんなさいね、ぶりっ子が出ちゃう。パートナーシップって相手のことを思うのも大事ですけれども、やっぱり自分のことを愛してあげられないと相手にその自分を推薦してあげられないと思うので、ぜひ自分のことを愛せる時間を作ってもらいたいと思って、私が歌っている間だけ少しだけ目を閉じていただいて、昨日までの自分に、ああ頑張ってきてくれてありがとう、感謝してるよって伝えてあげてください。これから1分間だけ喋るんで、あ、喋っちゃいけない。もう喋りませんけど、歌うので、ぜひ目を閉じていただければと思います。皆さんの今この場のエネルギーをもらって、ちょっと即興で歌を、メロディーを出そうと思います。歌詞のない歌です。初めての挑戦だったので、すごいドキドキしたんですけど、皆さん聞いてくれてありがとうございます。